田辺啓二の音楽をいっぱいいじっちゃうぞビデオズ。ビデオズ。田辺啓二の音楽をいっぱいいじっちゃうぞビデオズ。こんにちは、作編企画家の田辺啓二です。アクシデントにより音は取れてないのでアフレコでお送りしてみたいと思います。今回のゲストをお呼び、何ですか、リザードンですか。リザードンですね。じゃあまずはこのモンスターボールでゲストさんをゲットしに行きます。お、どうもこんにちは。はい、株式会社ゲームフリーク所属のサウンドクリエイター一ノ瀬光さんです。よろしくお願いします。どうも、もう会社まで、はい、押しかけて、はい、来ましたが、ありがとうございます。はい、数々のこういろんなね、いますね。こんな感じで、ね、まあ、ポケモンを中心にね、はい、ゲームね、いろいろな音楽を作っているということですが、もう早速一ノ瀬さんのね、はい、まあ、いろいろ聞いていきたいと思うんですが、はいはい、もともとは何か楽器とかは。楽器はピアノ、幼少の頃からずっとやってました。あ、ピアノ。はあ、はあ、何歳から何歳ぐらいまで。最初ヤマハ音楽教室、はいはい、幼稚園の頃からやって。ピアノの先生とかじゃなくて、そういう、はい、うん、僕はそこで次にピアノクラスに上がりたかったんですけど、先生から練習しないんでピアノクラスに上げられないって言われて、はい、破門されて、はい、破門され、はい、で町のなんかピアノの先生に通ってなったんですね、はい、で毎回好きなの持ってって弾かせてくれるすごいいい先生、はい、宇野先生って言うんですけど、はいはい、その先生のおかげでピアノがずっと長続きして、じゃあその課題曲というか自分がやりたい曲をこなしてって、はい、そうですね、はい、で僕の悪い癖で楽譜を読まないんで、はい、何しに行ってんですか、何それ、はい、先生の音を聞いて、はい、弾いてるのを見て、それを覚える、コピーして家で練習してやってくるっていう、はい、なるほど。じゃあそれで、まあ、結構長い間やってて、じゃあ高校とかもピアノそのずっとやってたんですか。高校、中学高校ぐらいまで、まではやってましたね。ショパンの幻想即興曲っていうのが大好きで、うんうん、それを目標にやってたんですね。じゃあ特に大会出るとか、 なんか発表会出るとかじゃなく、はい、自分が弾きたい曲を弾いてたと。そうですね。なるほど、はい、じゃあ高校とかになると進路とかあるじゃないですか、はい、なんか考えたんですか。まあ、一応音楽っていうかやりたいなと。ピアノをずっと弾いてたんで、うんうん、なんかでたまにピアノで作曲もしたりしてたんですね、うんうん、趣味的な感じで、うんうん、だからなんか作曲できるかもなとか思って、うんうん、その時担任の先生がたまたま音楽の先生で、うん、はいはい、で高2の時ですね、はい、日大のゼミが、はい、夏期講習、はい、高3の人に行くゼミがあるから、はい、まあ、行ってみないかっていう感じで、はいはい、勉強したいなら行けって言われて、はい、はいって言って行ってきたんですけど、はい、そこで行ったら先生が五線譜を持ってきて、はい、10枚ぐらい五線譜に最初に4小節だけちょっとモチーフが書いてあって、うん、でこれを2時間でだいたい5分くらいのバイオリン小曲を書きなさいって、はい、で、まあ、10人ぐらいいるんですけど、うん、僕以外の人たちはもうサカサカって始めて、終わったら隣のピアノの部屋にいるから来てねっていう感じで、うん、はーってなって、なんじゃこりゃと、あ、こういう世界なんだと思って、僕は5分ですくってたって、うん、すいませんでしたって言って泣いて帰ったんですね。まあ、いわゆる挫折ですね、はいはい、じゃあその後はですか、こう進学っていうかこう進路はどうするんですか、はい、進路はそれで、それから音楽の専門学校に、うん、まあ、でもやっぱりちょっと音楽やりたいという一回挫折したんですけど、うん、まあ、なんでかっていうと、うん、大学のバカだったんで、大学の受験も適当にやってしまいまして、でそろそろ手に職をつけなきゃと思って、はい、で音楽の専門学校に行って時間を潰すかと、うん、なんか見つかるかなと思ってたんですけど、うんうん、結局あんまり身にならなかったんですね。そうですよね、はい、でその時初めて、はい、まあ、DTM みたいなものも少し学んだんですけど、打ち込み的なもんね、はい、まあ、それほど真面目ではなかったんで、うん、あれなんですけど、そろそろ職を決めなきゃいけないっていう、それはもう卒業前期ですか、卒業してから、卒業前ですね、1年半前ぐらいですね、うん、まあ、どうしようと思ってコンビニで、うん、アイス箱に上にある就職雑誌を、アイス箱、まあ、アイスケースのケースの上にこうあった、クローム A が山積みになったんですね、はいはい、そこにこう人差し指を入れて、あ、このね、こう間にね、はい、うん、
どうしようかなってパターンって倒したところに、うん、あのゲームフリークここのね、はい、現職のね、はい、ゲームフリークで、はい、プログラマーアセンブラ分かる方募集って書いてあって分かったんですか。アセンブラって分かんないんです、ね、そもそもアセンブラも知らなかった。アセンブラってなんだろうって、うん、美味しいのかなとか思っていやいやいやゲームだから、はい、でそれで無理だなアセンブラ分かんないしと思ってたんですけど、うんうん、そのすごいちっちゃくアルバイト同時に募集って書いてあって、うん、じゃあそのアルバイトの何のアルバイトかは別に書いてない分かんないんですけど、うんうん、アルバイトかあこれだと思って、うんすぐ電話して、うん、でまあ一応アセンブラもなんか分かるかもしれないからその次の日になったんですけど、うんうん、あの友達ん家に行ってアセンブラ、うん、やってる人がいてコンピューターやってる人がいるから、うんうん本貸してっつって見たんですけど、うん、もうさっぱりがないからもうそうでしょうねじゃあ面接だけ行くかっていう感じででもそれでも一応面接は行こうかと連絡するんですね、はいはいうん、でそれで面接してもらって、うん、そこで、まあ、面接してもらったあの人事の僕はお兄さんとすごく、はい、だと思ってた人とすごく意気投合して、うんうんうんいろいろちょっと親身になって話して、うん、そうですねゲームの好きだったこととか、うんまあ、今までやってきたことをいろいろ話して、うん、すごい意気投合できて、うん、僕はそこであの何もできないんで、うん、本当にもしよかったらあのお金は本当にいらないんで、うん、勉強だけなんか週1回でもさせてもらえないだろうかっていうことを言ったら、うんうん、じゃあ次の日電話かかってきてじゃあ来なよって言ってくれて、うんうんでまあ、会社に行ったら、うん、そのまあ、僕は人事のお兄さんだと思ってたんですけど、でも思ってたら、はい、あのそれがポケモンを作ったあの田尻さとしさんだった、ね、この、ね、T シャツね田尻さとしさんだったんです。あ社長だったんですかみたいな、ね、社長だったんです、うん、じゃそれでとは言いながら、はい、募集したのあのとは違うわけじゃないですか、はい、どうなったんですか。そこからもうアセンブラの勉強ノートにずっとアセンブラを書いたりとか。あ一応そのじゃあバイトとしてはこう雇われる形になるんですね。そうですね、うん、じゃあそこからじゃあ音楽に関わるのはどのタイミングなんですか。はい、音楽に関わるのは、まあ、たまたま音楽ができたんで、うんうん、なんかの話で あれ音楽できたよねみたいな。そうですね、うん、でそこで今あの世には出てないんですけど、うんうん、任天堂社が作っている派生ゲームみたいなのを作っていて、うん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 そこで音楽できるから、まあ、じゃあ作ってみるって言われて作り始めたのが、うんうん最初のゲーム音楽。音楽なんですね。でもそのフォーマットとかって別に知らないわけじゃないですか。その、はい、例えば短いこうループのものがあったりとか、はい、効果音があったりとか、はい、あるいはテーマ音楽があったりとか、はい、待機してる時の音楽があったりとかあるわけじゃないですか、はいはい、そういうフォーマットはそのやってる中でももう知ってた。あーもうゲームが大好きだったんでもうそれはそれだろうみたいな。そういう勘どころは、うん、ありましたね、うんうんうんはい。だからそこからじゃあまあそれをやり始めて、はい、当時だとやっぱりこうあれですよね全部こう打ち込みっていうかMIDIですよね。そうですMIDIで作ったのをコンバートして、うんまあ、プログラマー言語にして、うんうん、もうサンプリングってあったんでしたっけ。サンプリングがまだないですね、まあ、ないですよね、うん、PCM あ PSG 音源うですよね、はい、うんノイズが1個乗ってる。なるほどね。だから音楽作ることもそうだけどいろいろな制約がまだたくさんあったってことですよね。ゲームの中で鳴らすのは本当に制約だらけで、うん、もう容量も足らないし、うんまあ、曲に関してはドラマループで、うん、4小節ループで容量が足らなくなっちゃうんですよね、はい、ああなるほど。そういうこともやってました。なんかその作ってる中でのもう作業環境とか世の中のあれも流れもそうですけど一番大きく変わったところってどこですか。はい大きく変わったの僕が変わんなきゃいけなかったのは、はい、ストリーミングになる 3DS になるタイミングなんで、はいはいはい、僕そこまで全然あの MIDI しかやってなかったので、はいまあ、DAW っていう言葉も知らなかったので、はいはい、あのやばいぞって思って、はいはい先生のところに駆け込んで。これちょっと今あれなんですけどこれあの僕が講師を務めてた専門学校に上司さんが来るんですよ、はい、そうなんですよ。あの30代なの、はい、もうそんな全然バリバリやってる方があの時も言いましたけど、はい、なんで来たんですかって言いましたよね。個人的なあの危機感で行った。ああなるほどね、はい、だからまあそこに今つなげますけど、はい、ああなるほどね、はい、はいはいはいそういうことなんですね。へえじゃあその頃って、まあ、ロジックをあの多分僕は最初は Mac 使ってたんで、うんうん、必然的にロジックかなと思ってロジック使ってましたね、うんうんうん、ああなるほど。今は何使ってるんですか。今キューベース。うん、なるほど。あ、キューベースね。キューベースの何ですか。
プロ 9.5 一番新しいですか。そうですね、うん、大体新しいの使って、あとヌエンドを最近使い、あ、ヌエンドね、まあゲームだとね、ヌエンドでね、親和性がいいですもんね、はい、DAW なんかだとやっぱりそのオーディオっていう概念が出てくるじゃないですか、はい、やっぱりオーディオは大きかったですか、ね、そのオーディオ貼れるっていうのを知った時はすごいカルチャーショックで、うん、こんなの作曲じゃねえじゃんって思っているぐらいの感じでした、ね、なるほど。でも今は普通に使ってると、はい、あ、そうですね、もう便利だなって言ってまあ時間ない時とかね、はい、あと曲奏に合う時とかですね、あ、なるほど、そうなんですあとそこからイメージもらえるっていうのはすごい大きいのもありますね。別にそれ使わなくてもね、はい、それを聞いてなんかこういう持ち、はい、なんか曲ができたりとか、ね、パーツができたりとかね、うん、ああなるほど、そういうことですか、はい、そうか、一つで、ね、聞きたかったんですけど、今一ノ瀬さんがやられてる、まあ、作る音楽っていうのはミックスというのはどう、 TD っていうかミックスはどんな感じなんですか、自分でやるんですか。自分で、あの、そうですね、まあ、ゲームになるのが基本なんで、うん、ゲームで出音を確かめる。お、ゲームで、はい、え、それはなんかそういう DS 風スピーカーとかに繋げたりとかするんですか。いや、それはもう、それももう実装して実機に出してみて、うん、聞いてみてっていうのが一番、うん、あの、そのそういう意味でのミックスですか、うん、っていうのはもうずっとやってきて、じゃあある程度まずちゃんとミックスして、じゃあそれに乗っけてみて、はい、聞いてみるみたいな、はい、ってことは、じゃあそれで、あ、違うなと思ってもう一回やり直すこともあるわけですよね。あ、もちろんあります、うん、はい、そのさまざまなやつで試すんですか。そうですね、いろんな機種があって 2DS もあるし、うん、LL もあるし、うん、そうですね、で大体どれかの1個基準を決めて、うんうん、それはそのゲームのタイトルによってですか、それとも、 もう一貫してですか。そのゲームのハードで出すハードに合わせてやるって感じですか、ね、うんうん、なるほどね、うん、今だとリファレンスになるのが多いのは何ですか、機種的には。僕がやってきた中では 3DS とか DS が多かったんですけど、うんうんうん、まあ、これからは、まあ、任天堂がスイッチ、ね、スイッチね。でもスイッチだとテレビですもんね。そうですね、うん、まあ、もっと大変になってくるってことですよ ね、 すね、より。でも逆に言うとより普通 の、 あの音楽に近づくんじゃないですか、はい、その聞いた感じは。あ、もちろんそうです ね、 そうですよね、もうそうしなきゃダメですね。なるほどねそうですか。あとちょっと聞きたかったのはね、もういつもだとこの後その機材のね、お気に入りの機材とか聞くんですけど、一番、はい、さん一番使ってるソフトウェア音源って何ですか。まあ、いろんなもの使ってると思いますけど、なかなか選びにくいんですけど、はい、僕が何か使ってしまうのは、ああ、イエローツールズが出していた渋いインディペンデンス。インディペンデンス。あの、いろいろバンドルしたものをいろいろ使うんですか。あのパーカッションもそうだし、ね、ブラスとか、はいはい、あと総合音源みたいのも使うってことですか。総合音源っていうのは、あの、いわゆる、まあ、生音とか、まあ、一般的な、はい、あのこう楽器の音が入ってるとか。インディペンデンスは僕が気に入ってるのは、はい、ブラスとスラップが、はい、スラップいろんなスラップあるのに、はい、インディペンデンス。インディペンデンスなんか好きなんです、ね、あ、でもあれって一時期こう、まあ、一時期というか今ただじゃないですか、はい、あのサポートとか。あ、そうなんですよ ね、 ね、あれなくなってほしくないんですよ。あれまだちゃんとサイトってあるんです。フリーで、うん、なんかプロはちゃんとサイトがあるんですけど、うんうん、今フリーのやつはなんかちょっとわかんないですね。どこに行ってるかわからない、はい、でなんかエンジンも違うので動くようになってたんですね、うん、あ、そのライブラリーが、はい、へー。今はジョンさんが使ってるのはそのインディペンデンスフリー。フリーですね。プロもそのうち欲しいなと思ってるんですけど、ね、うんうん、どういうの相性がなんかいいような気がするそのね、はい、ありますもんね、はい、そのどこのメーカーがいいとかのありますもんね、はい、あれ立ち上げるとちょっと不安定になる時が。他にありますか、なんか使ってんの。あとは最近好きなのは、はい、あのマッシブ逆行してるわセラムとかアベンジャーじゃなくて、はい、セラムも好きですけど、はい、なんかマッシブいじってる時が一番なんか幸せを感じるんです、ね、じゃあわりかし自分でこう作りますか、はい、音作りがなんか、うんうん、マッシブだと楽しいな。まあ分かりやすいですもんね、はい、こうやって引っ張ってね、本当に分かりやすいんで、うん、あれぐらいが僕にあって。なるほどね、まあ、マッシブ変わるね、新しいの出るらしいですけどね。ああ、いいです ね、 ね、 それね、なるほど、複雑にならなければいいですね、はい、あ、でもそれでもついてきます頑張って。まあでも基本はね、先生に教えてもらいます。何言っちゃってそういうのですか。今後またその音楽作っていくと思うんですけど、はい、こういうのやってみたいとかありますか。あ、なるほど、こういうのやってみたい、うん、別にだから変な話、ゲーム音楽じゃなくても、はい、こう自分のそれをアルバム作りたいとか、これソロコンサートやってみたいとか。僕やりたいことがずっとあって、はいはい、でもこれはまだ誰もやってないんで、はい、言わないでおこうって思っ
っていて、はい、だから言えないんです。あ、じゃあ今、じゃあそうですね、秘めててください、はい、それあのやる時になったら教えてください。あ、いいですか。分かんない、見に行くのか何するかちょっと分かんないですけど、はいはいはい、あ、これ誰もやんないんですよね。でもすごい言いたいんですけど、あるある言いたいね、はい、分かりました、まあ、でもやったところで、まあ、何でもないかもしれないんですけどやりたいことがそれはあります。音楽では一個すごいずっと考えてることはあるんです。それはすごく革新的なことなんですね今ということは。 やってる人はいないなと思っていて、うんうん、あと半券もまあ一応あるかもしれないんで、まあ、それはちゃんと許可得てやればいいですもん ね、 そ う、 んね、そういうところでちょっとやりたいことは本当に、じゃあ何かこう、じゃあ野心はあるんですね。音楽ではあるし、僕あとこれちょっと番組と関係ないかもしれないですけど、うん、僕あとあのこのソリティバっていう、はい、ゲーム作ったんですけど、はい、これあの企画もやってるんですね、はい、音楽も企画も全部やってるんですけど、はいはい、あのゲームも作りたいんですよ。なるほどね、はいはい、企画をうんうん、の夢もある、ね、そうですよね。だって企画がね、あの秀逸だと社長に褒められた。社長にね、僕あの、はい、昔、はい、君はゲームフリークの隠し玉だよって言われた。隠し玉、隠されたままだと嫌ですけどね。ずっと隠しされたままに、はい、すいません本当に言われた言葉はずっといつか恩を重ねなきゃと思ってるんですけどね、うん、じゃあそのゲームの方では何か企画、新しいゲームを立ち上げたいし、はい、そうですね、その音楽ではちょっと秘めてあるものがあるということですね、はい、もう野望でかいですね。なるほどね。まあでも旅行もできますよ多分。そうですか、はい、でそれをね楽しみに待ってますよ。ありがとうございますありがとうございます、はい、先生にあの教えてもらいながら、はい、分かりましたじゃあ ね本当に今日は、ね、ちょっと面白い回だったと思うんですけどね、皆さんいかがだったでしょうか。う、田辺啓司の音楽をいっぱいしちゃうぞビデオズ、本日のゲストは、ゲームクリエイターの一ノ瀬豪さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。それじゃあまた。バイバイ。